時間を持って政治に伝えていくことが必要だと考えます。でそのためにこのヨダカレンをぜひ国会に送り出してもらいたい、私はそういうふうに思っております。ではお待たせいたしました。本人ヨダカレンからの政策のお伝えをさせていただきます。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。私が女子中学生たちがヨダカレンキャーキャーって大騒ぎしてくれたので、嬉しくてそちらに駆け寄っていた関係で大変長い時間マイクをつないでくださいました。皆さんありがとうございます。さあ、いよいよ衆院選がスタートしております。マイクを握っておりますのは衆議院議員候補令和新選組ヨダカレンこんにちは。上からありがとうございます。ひらがな5文字ヨダカレン本人です。愛知県豊橋市出身、中尾金太昭島宣言もありがとうございます。愛知県豊橋市出身、沖縄県那覇市育ち、現在羽村市在住、元気いっぱいの52歳、ヨダカレンです。36歳の時に、どうぞありがとうございます。ご配慮くださいました。36歳の時に男性から女性へと性別の移行を果たしました。それはもう語り尽くせないほど悔しい思いとか辛い思いとかたくさんしました。でもそのおかげで人の痛みに敏感な政治家に成長できたかなって思ってます。それから性別だけじゃなくて職業もミュージカル俳優、ダンサー、行政書士、新宿区議会議員、さらには国会議員公設秘書と変遷を重ねてまいりました。多様性と意外性、信頼と実績のヨダカレンでございます。ありがとうございます。そのヨダカレンが今回の衆院選では主に3つのことを訴えています。1つが消費税は廃止です。皆さん、消費税廃止なんて無理でしょとか、じゃあ私たちの社会保障どうなるのってお思いになるかもしれないんですが、違うんです。消費税は社会保障充実のためには使われていません。その多くは大企業や富裕層の減税の穴埋めのために使われているんです。投資してるんですよ。そのお金で大企業や富裕層の減税を行っている。廃止するしかないんじゃないでしょうか。いかがでしょう皆さん。消費税廃止しませんか。ありがとうございます。拍手いただきました。そのためにも皆さんの清し一票はこのヨダカレン、令和新選組衆議院議員候補ヨダカレンに託してください。一緒に消費税廃止しましょう。他国ではコロナの時にイギリス、ドイツとか1週間とか2週間で消費税減税してるんです。できるかできないかじゃない、できます。やるかやらないか、それは皆さんの一票、ヨダカレンに託すか託さないかで変わってくるとお伝え申し上げます。そして2つ目の訴えが武器ではなく食料を語ろうということです。現在、日本政権、軍事費を改造しています。5年で43兆円、ローンも入れたら60兆円ですよ。皆さんの税金が5年で60兆円も人の命を奪うような武器を買うために使われる。でもそれおかしいと思うんですよ。今本当に安全保障を語るならば国内自給率を上げていかなくてどうするんですか。国内の食料自給率たったの 38% です。他国が侵攻してこなくても地球沸騰化で食べ物が足りなくなってて、日本に食べ物を輸出してくれなくなる時代が間もなくやってきます。そうしたら日本を滅ぼすのは武器なんかいらないんです。食料を輸出しなければいいだけ。だから今私たちが倍増すべきは軍事費ではなく農林水産業予算です。年間今いくら農業のために使われているかご存知でしょうか。2兆円です。たったの2兆円。軍事費は5年で60兆円ですよ。この税金の使い方を正さなきゃいけない。お子さんたち、お孫さんたちがこの先食べ物に困ってお腹を空かせたり、そんなことをさせてはいけないんです。皆さんの一票、このヨダカレンに託していただいて、軍事費じゃない農林水産業予算に予算をしっかりと当てて、お腹いっぱい満腹国家生み出してまいりましょう。そして最後3つ目の訴えが小さき声をすくい上げる、小さき声もすくい上げるということです。現在の自公宣言は大企業や旧統一教会のようなカルト宗教団体の声ばかりに耳を傾けて政策に反映させています。でも本当はヨダカレンのような性的少数者もそうだし、ご高齢者の方、女性たち、一
人親で一生懸命お子さん育てている方や障害者、そして見た目ではわからない病気と向き合っている方とか、在日コリアンの方もいる、差別ブラック出身の方もいる、そうした社会の片隅に追いやられた人々の声こそ政治が救い上げなければいけないんです。ぜひ皆さんの声、小さき声はヨダ彼に訳していただきたい。その声を救い上げて大きな声で国会に響かせてまいります。小さい声も救い上げる社会というものも皆さんの意思をヨダ彼に訳していただいて実現させていただきたいと思います。ありがとうございます。話していただいたので嬉しいです。今、制作駆け足でお話ししましたが、受け取ってくれたチラシにもう少し詳しく載っています。ご覧いただけたら幸いです。そして最後にもう一つだけどうしても皆さんに伝えたいことがあるんです。皆さん、もう裏金政治さよならしませんか？皆さんの一票で裏金政治にさようならはいかがでしょうか？もうね、夜中ね、非常に怒ってます。裏金を作ったり、カルト宗教団体の言いなりになったり、チャレンジなパーティーを開いているような人々、もう放送禁止です。ぜひ誤解からご対応いただいて、子どもたちの教育によろしくない政治にはさようならをしましょう。皆さんの一票はこのヨダ彼、新しい風ヨダ彼に託していただいて、裏金を盗まない、カルト宗教団体の手を組まない、若者たち、子どもたちのお手本となるようなまっすぐな政治を一緒に生み出したいと思いますが、皆さんいかがでしょう？まばらな拍手です。ありがとうございます。ぜひね、子どもたちの教育に悪いような政治じゃなくて、子どもたちのお手本となるようなまっすぐな政治を今こそ皆さんの一票で生み出しましょう。ヨダ彼、ヨダ彼、令和新選組ヨダ彼にあなたの意思を託していただいて、新しい風、福田から国会に新しい風吹き起こしてまいりましょう。ヨダ彼、ヨダ彼、令和新選組ヨダ彼からの訴えでございました。ご清聴誠にありがとうございました。